ベトナムドリームプランプレゼンテーション2011年始まります。ベトナムドリームプランとして夢は諦めないでというメッセージを伝えたいです。この会社を通してベトナム女性をもっときれいにして、ベトナム女性に国際社会の中で活躍できる自信を持たせていきたいです。私の写真でのセンスと熱心を活かせないなら何よりももったいないではないかと私は思っています。自分が本当にやりたいことをやらせてください。お父さん、応援が欲しい。私の夢は空を持つ子供たちの先生になることです。将来私はベトナムに障害児向けの小学校を作りたいです。どうか私の夢の力になっていただきたいです。そしてベトナムの子供に関心のある方ときっかけが生まれるよう願っています。よってその異文化の壁、アイデンティティの壁にぶつかっている人たちを超える、その壁を超える手助けをしてあげたい、そう思ったんです。